こんにちは。エステティシャンの映画だ話、今日はウィンドリバーについておしゃべりしていきたいと思います。で、あらすじなんですけれども、雪深いですね、ワイオミング州で、起きた女性の遺体が発見された事件をもとにですね、ジェレミー・レナー演じるその町でこう狩り、その山でコヨーテとかを狩りしている、主人公が FBI の新人捜査官とともに、事件を捜索するっていう話なんですけど、この感じ、このジャケット、ウィンドリバーのジャケットの感じと、あと、書いてある言葉、なぜこのウィンドリバーでは少女ばかりが殺されるのかっていう、書いてあるんで、てっきりなんていうかこう知能犯的な、連続殺人事件を解決していくのかなと思いきや、全然違ってですね、なんていうかな、それはちょっと意外で面白いなと思った部分でもありますし、アメリカのこの闇といいますかね、おっかない国だなっていう感じの面でもあるんですが、大きくなんかこう3つ、気になったところというか印象深いところがありまして、まず一つはですね、この、殺されたというか、死因としたら、こう寒さによって肺がなんかこう肺が凍って、それによって血がこう逆流して、それによって窒息したみたいな話なんですけど、一応レイプとかされているらしいということなので、ほぼ死因は直接殺されたってわけじゃないけど、そういう状況に追い込まれたっていう話なんですけど、その亡くなった長女のお母さんがですね、その FBI の捜査官のそのエリザベス・オルフセンがこうお家にね捜査しに行くと、そのお父さんの、お父さんがですね、いやちょっと話聞けるもんなら聞いてみないみたいな感じで案内されるんで、見てみると刃物でですね、めちゃくちゃ自傷行為をしてるんですね。ショックで多分こうもうめちゃくちゃ手首とか手のひらとか切って泣きながらで、とても話が聞ける状態じゃないっていう、ところがありまして、いやもちろんそのね、その感じで死ぬっていうのは難しいのかもしれないんですけど、いや止めなくていいのかなっていう、いや止めるのは逆に良くないのかもしれないですけど、ね、その気持ち、こう自傷行為としてその悲しみを晴らしてるというかね、発散してるから、その他人が割って入ってってね、止めてもまたやってしまうっていう判断でほっといているのかもしれないですけど、止めずにいるのかもしれないですけど、でも止めた方がいいよなって、思った、そのままにしてるっていうのが結構斬新というかですね、衝撃的だったのが一つと二つ目はその、知能犯みたいと思いきやじゃなかったっていうところで、その最初町の不良、その殺された少女のお兄さんもちょっと属してしまってる、その、薬物まみれみたいなね、集団がありまして、で、そこに、捜査にしに行くと怪しいからっていうのに行くと、その一人、その集団の一人、集団って言っても三人ぐらいなんですけど、から発砲されてみたいな。で、人騒動あるんですけど、そうと見せかけて実は知能犯でしたみたいな、あの感じかと思いきや、犯人は、その近くの採掘場っていうのがありまして、なんか出稼ぎ的な感じでも、男性ばっかりのその、ね、あるんですけど、その人たちが働いてる場所があるんです。寮みたいなね。コンテナに住んでるみたいな。その人たちが、レイプ目的で、少女をレイプして、そこから少女が逃げ出して、で、結果的に亡くなっちゃうっていう、すごい、短絡的というか、知能犯と真逆と言いますかね、ことです。それもまた、驚きですし、最後にね、その先住民の人たちの、
失踪事件ってのはあるけれども、統計すら取られてないから、どれぐらいの人がいなくなってるかもそもそもわからないんだっていう衝撃のなんかテロップ入るんですけど、まあそもそもアメリカってね、なんかこの間もなんか失踪してた、ね、子供たちが見つかるみたいなね、人身売買のなんか捜査の中でみたいなね、ありましたけど、すごい結構な数の子供たちいなくなってるみたいですけど、まあそういう感じで、で、ジェレミー・レナーの娘さんも3年前に家から30キロ離れたところで遺体となって見つかってるっていう、まあ、こともあったりとか。いや、めちゃくちゃおっかないなっていう。雪深くて、なんか治安良くないと、治安せめて良くないとちょっとやっていけないだろうっていうところでもそういうことあるんだっていうのが、まあ、驚きですし。いや、すごい国だなっていうのは、まあ、ね。これはフィクションですけど、いやー、すごいですね。すごい国ですね。現代社会を変える問題や現実をあぶり出したって書いてあるね。全くのね、創作じゃないっていうところがまた、おっかないというかすごい話ですし、あとそのもう三つ目ですね。その女の子がね、レイプされ、まあされて、なんか集団レイプされかけて、そっから裸足でね、逃げて、で、まあ結果的に肺が凍っちゃって死ぬわけですけど、夜の寒いその雪山を、まあ10キロ走ったっていう。10キロ。普通に走るだけでも結構きついですけど、いや、すごいなと。まあ火事場の馬鹿力というか、どれぐらい出るか分かんないですけど、人間ってその時になってみると。10キロ、しかも裸足で。いや、もちろんね、足とか凍傷になったっていう、なってなくなった、そのね、体はそうなってたってなってましたけど、いや、すごいなと。10キロ走れちゃうんだなっていうふうに、ちょっとそれが、ね、とても印象的でしたね。あと、まあ、普通にワイオミングって聞くと、ヘイトフルヘイトでもね、出てきたなっていうね。なんか、ちょっと思い出しちゃったりとかして、はい、思いました。はい。っていうのと、あと、これがまた、映画の長さが107分っていうね。なんて素晴らしい。いやー、コンパクトに、キュキュッと、こう、まとまってて。いや、素晴らしいなと。もう当然評価も高いですけれども、いや、なんかこう納得の映画だなと思いました。まあ、まだ見てない方いたらぜひ見ていただきたいなと思います。終わりです。